の出平方面です。日の出平方面、ガスが強く流れてます。2回目は雪崩ですごい雪崩が起きて山頂鳥居に着きました。すごい強風の中、鳥居まで到着しました。山頂の土俵、風に飛ばされそうです。もうすごい風です。動けないでいます。日の出平方面です。方面はガスの中です。流石方面もガスの中です。庭に光りついています。風がものすごいです。
疲れ様でした。はい、ただいま茶臼から戻りました。すごい風の中、茶臼岳山頂まで行ってきました。はい、お疲れ様です。どうもです。